すみれのヌエは美獣だった、クラマとの不思議な共通点。今回は、家系すみれの口寄せ獣であるヌエが美獣だったという可能性について解説する、ボルトのアニメ初のキャラクターでありながら、原作でも重要な立ち位置にいる家系すみれ、元の名前は信楽すみれだった。彼女は相棒の口寄せ獣、ヌエを制御する方法を探るため、科学忍具の研究をしている。制御の方法を突き止めるには、ヌエの正体を知る必要がある。アニメボルトにおける大きな謎の一つであるヌエ、この口寄せ獣には制御の方法のヒントとなる、クラマとのただならぬ共通点があった。このチャンネルでは、ナルトやボルトを他にはない視点で深掘りしていきます。新たな発見や面白さにつながると思いますのでぜひチャンネル登録をお願いします。まずはすみれの口寄せ、ヌエについて明かされている作中の情報を紹介する。ヌエはもともと、木の葉の里の暗部養成機関、目によって開発された兵器である。かつての木の葉では、この兵器を他国に口寄せし、爆発させる計画があった。しかし根のリーダーであった志村団蔵が殺害されたことをきっかけに、この計画は一度頓挫する。計画を担当していた研究開発部門の信楽たぬきは、すみれの実の父親、暗部の闇が少しずつ世間に漏れるようになり、タヌキとその家族に対する風当たりも強くなっていく。その中で、タヌキの妻ですみれの母でもある信楽箱部が心労で亡くなる。怒りに耐えきれなくなったタヌキは、復讐として計画を木の葉で実行することに決める。息を引き取るその直前まで研究を続け、ヌエを異空間から口寄せする禁術、ゴズ天皇を開発した。計画は娘のすみれに引き継がれる。ゴズ天皇の因がすみれの背に刻まれた。ヌエを召喚するには、人々が負の感情を抱いた時に生じるチャクラを集めて完全な姿にする必要がある。忍者アカデミーに入学したすみれは正体を隠しながら複数の混乱を起こし、着実にチャクラを回収していく。これがゴースト事件と呼ばれる大きな騒動へと発展した。その中で、ボルトをはじめとした人物たちがこの事件の真相に近づき始める。追い詰められたすみれは計画を強行し、木の葉に不完全なヌエを口寄せする。しかし、すみれの説得に入っていたボルトの能力、上眼が発動。これにヌエが反応し、元いた異空間へ消えた。ボルトは自分のチャクラを与えることを受け入れたすみれを追いかけ、この異空間へ美月と共に移動。ボルトと美月がヌエとの戦いに挑み、勝利する。ただ、この戦いをきっかけに異空間は崩壊を始めた。優しい性格の持ち主だったヌエが3人を異空間の出口まで送り届けたが、ヌエ自身は異空間のどこかへ去ってしまった。ヌエの無事を心配していたすみれは、左手に新たな印が刻まれたことを確認して安堵した。すみれは木の葉に捕まったが、暗部の際は彼女が計画を実行に移した背景をよく理解していた。一時は他里に移住するという話もあったが、サイの働きかけによりすみれとヌエは無事に元の生活へ戻ることができた。以上がヌエについての概要である。ヌエは木の葉の兵器として利用されるはずが、結果として木の葉への復讐の道具になったということになる。しかし、ヌエには多くの謎が残されている。その一つがヌエの無事についてである。すみれ、ボルト、美月の3人を異空間の出口に届けたヌエが、その後どうなっていたのかを考えてみる。ヌエは一連の騒動が終結した後、すみれの相棒として共に戦うようになる。しかし、その体は別物かと思えるほどに小さくなっていた。ヌエに一体何があったのか。おそらく、ヌエは一度消滅したが、美獣の性質で復活したのではないだろうか。ヌエはすみれを助けた後も異空間に居続け、そのまま崩壊に巻き込まれたのだと思われる。もしヌエがすみれたちと共に再び木の葉に現れれば、里は再び混乱することとなる。その後のすみれの処遇も厳しいものに変わっていたかもしれない。どこまで意図していたのかは実際のところわからないが、ヌエは犠牲になることを選んだのだろう。ただ、ヌエがクラマと同じ美獣だとするなら復活できる。原作第2部10話のクラマによると、美獣の死は永遠ではないという。ここまでの紹介から感じられる通り、ヌエは九尾の陽子であるクラマとの共通点が多い。クラマは木の葉の兵器として利用されていたが、九尾事件では木の葉への襲撃に使われている。その後はナルトと次第に心を通わせ、ナルトの相棒として一緒に戦う存在となった。しかし、クラマは大筒木一式との戦いで一度消滅し、ひまわりの下で復活を遂げている。復活したクラマの姿はかなり小さくなっていた。ヌエとクラマの共通点からはただならぬものを感じる。この共通点から、ヌエは美獣の一体であるクラマのように復活したのだと考えている。ヌエは美獣であるとする根拠も3つある。1つ目は、ヌエと美獣はどちらもチャクラの集合体であるということ。10尾をはじめとする美獣たちは、巨大なチャクラの集合体だとされる。特に本能に忠実な10尾は生物のチャクラを求めて行動する。ヌエも完全な姿になるには多量のチャクラを必要とした。すみれは人々から負のチャクラを集めた後にヌエを口寄せしている。2つ目は、
どちらも大筒木かぐやが関係しているということ。民間に散らばった9体の美獣は10尾から分裂した存在であった。10尾は隕石のように星に降りてきた存在。そしてその正体はかぐやだった。10尾は大筒木一族がさらなる力を身につけるために必要とされる存在である。ヌエも近日、ゴズ天皇によって星の外から送り込まれた存在である。ヌエはゴズ天皇と同じものと考えていい。サスケによると、ゴズ天皇はもともと、かぐやの秘術だったという。オロチマルは事件当時、この術を奪うために美月に任務を与えていた。いかにこの術が価値のあるものなのかがわかると思う。この術とヌエは忍びのルーツに関わる。そして3つ目の根拠が最も決定的かもしれない。ヌエと美獣はどちらも魔獣である。美獣は魔獣族であるという設定を知っているだろうか。ナルト原作256話での千代の発言で書出したこの設定は、ボルト第2部3回や公式サイトなどで改めて紹介されている。そしてヌエもまた、魔獣とされている。アニメボルト13話のタイトルは、魔獣、現るだった。ヌエを指す単語として魔獣が入っている。以上のように、ヌエはクラマなどの美獣にかなり近い存在であることがわかる。ヌエは美獣であるがゆえに復活することができたのだと考えられる。ヌエとゴズ天皇は断像の負の遺産だとされている。断像はヌエを一度で使い捨てず、何度も爆発させるつもりだったのかもしれない。この可能性からはまるで、江戸天聖の本来の運用方法のような恐ろしさを感じる。また、ヌエの復活時期はクラマの復活時期より前のことであるという点が面白い。ゴースト事件はボルトたちが忍者アカデミーに通っていた頃の出来事である。原作の物語はまだ始まってすらいないということになる。クラマの復活は原作第2部9話で発覚することから、両方の時期にはかなりの差があった。アニメと原作の内容はよく切り離されて考えられることが多いが、どちらの話も小田中京先生が携わっていた。アニメと原作のつながりは少なからずあると言っていいだろう。ヌエの復活は、後のクラマの復活を暗示するものだったと解釈することもできる。スミレの元に再び現れたヌエ。しかしスミレはどういうわけかこのヌエを制御しきれていない。現在のボルトの物語では美獣の謎がさらに深まっているところである。これに伴って、ヌエにもまだまだ謎があるということになる。この謎はスミレとヌエのさらなる可能性にもつながってくる。クラマの復活は、ひまわりの可能性を感じさせる出来事となった。美獣の復活は本来、いつどこで発生するものなのかわからないとされる。にもかかわらず、クラマはなぜかひまわりのところにかつそう長くない時間で復活した。クラマはこの理由の一つとして、ひまわりの渦巻きとヒューガの血が手繰り寄せた運命である可能性を考えていた。スミレとヌエの場合でも、ヌエは同じスミレの元ですぐに復活している。もしかすると、スミレにも特別な遺伝子や力が眠っているのかもしれない。そもそも、スミレのゴズ天皇も完全に消えたわけではない。ゴズ天皇はスミレにヌエを再び発生させるように作られたものと考えることができる。それに加え、スミレはなんと血形限界の中でも特殊な木刀忍術を使うことができる。ゴズ天皇は柱間細胞の研究と人からチャクラを奪う研究から生まれた術である。木の葉の忍びの操作では、スミレが木遁で人からチャクラを回収していたという形跡が確認されている。木遁の術者には過去の例から2つのパターンが存在する。1つが柱間細胞を持っているパターン、もう1つが10尾の力を持つパターンである。ここでもヌエと美獣のつながりが感じられるだけでなく、スミレにこの細胞が移植されているという可能性も十分に考えられる。そして、ひまわりとスミレは両者とも強い身体エネルギーを持っているということがわかる。この特別なエネルギーが美獣の復活時に現れる因子になるのかもしれない。また、スミレがヌエをどう制御するようになるのかも気になるところ、ヌエのサイズに関してはスミレのチャクラと修行次第で再び大きくすることが可能とされている。ただ、ヌエにはクラマや人真珠のような自我と知性がなかった。クラマは自我と知性を持っていたことによって人間と心を通わすことができた。この事実はスミレにとって、ヌエを制御するためのヒントになるだろう。スミレはヌエの心や知性に着目して新たな技術を開発するのではないだろうか。このあたりはアニメ第2部に期待したい。以上が、スミレのヌエが美獣だった可能性についての考察である。木の葉の暗部、目によって開発された生態兵器として登場したヌエには、クラマをはじめとする美獣との共通点が多く存在している。ヌエとクラマはどちらも木の葉の兵器になるはずが、逆に木の葉に災いをもたらす存在にもなっている。ヌエと美獣の共通点も多く見られた。両者はチャクラの集合体であるだけでなく、大筒木かぐやが深く関わっている存在、さらには種族が魔獣であるという点が両者のつながりを決定づける根拠となっている。ヌエが美獣であると仮定することで、様々な可能性も見えてくる。
ヌエはスミレをかばって一度消滅したが、二重の死は永遠ではないことから復活していた可能性が考えられる。この出来事に関してもひまわりの中で復活したクラマに似ている。スミレの中にある骨天能や木遁などの能力がヌエを引き寄せたのかもしれない。そしてスミレはヌエを制御する目的で科学忍具の研究に取り組んでいる。彼女がヌエをいかにして制御するのかはアニメ第2部以降の見どころとなる。クラマは自我と知性があったから人間と心を通わすことができた。しかし、ヌエにはクラマのような自我と知性が見られない。スミレはこの違いをヒントにして新たな技術を作り出すのかもしれない。スミレとヌエのコンビの今後の活躍が楽しみである。ここまでの内容は、個人的な妄想を多分に含んでいます。多めに見ていただけますと幸いです。今回の動画に関する感想や意見がありましたら、コメントで教えていただけると嬉しいです。もしこの動画が面白いと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。